代わってはドイツの選手になります、アンドレス・ブラシェンコ。この選手もですね、旧ソ連圏の時代からドイツに移ってですね、はい、いきなりバッて脚光を浴びたんですよね、でそれからその後ですね、しばらくその故障があったりなんかして、そのもう一つ結果が出なかったりなんかしてたんですが、今シーズンは良くなってますね。そうですね、生まれは東ドイツですが、お父さんが旧ソビエト時代の軍人でした。ラトビアで育ってラトビアの選手として94年まで活躍していた選手、その後ドイツに戻って現在ドイツの選手です。非常にアップライトの姿勢で綺麗な滑りをするんですがね、やや膝が硬いんですね。はい、これは素晴らしいジャンプですね。同じトリプルダブルでも非常にコントロールされてていいジャンプですね。このルッツはアウトエッジをちゃんとキープしてるんですが、その前がやや長い、はい、ですけど、まあ、そこら辺が非常に微妙なとこですね。これがフライングスピン、空中の姿勢もとてもポジションきれいに取れてますしね、質のいいスピンですね。まあ、ジャッジはそういうところも見てますので、ね、やっぱり工夫して、今足換えるときにちょっと背が高くなりますよね、姿勢が、あれがもし高くなくなればもっともっとその評価されるっていう部分なんですけどね。なるほどね。まあ、非常に良い出来ですね、はい、パガニーニという曲でですね、クラシックな動きもするし、それと同時に、まあ、彼は時々非常にスローな表現をムーディーにこう滑るとか、そういうところもできる選手なんですね。ですからもともとセカンドマーク、要するにプレゼンテーション、芸術面の方が高くなる、そういうタイプの選手なんですね、まあ、今日の出来は非常にコントロールされたいい、そうでしたね。まあコンビネーションジャンプがですね、あれがトリプルトリプルであればそれこそ 5.5 近い点が出てくると思うんですね、まあ、それが3回転半2回転ということなので、まあ、どこまで点が出てくるかっていう部分なんですけどね、非常に出来としてはいい出来です、でこのトリプルアクセルもとても姿勢といい、高さといい、ランディングといい、まあ、非常にいいジャンプですね。でここのセカンドジャンプがまあトリプルになればですね、本来はトリプルでやってますからね、このルッツはアウトエッジをちゃんとキープして降りてますけれども、その前のポジションがちょっと長い、まあでもルッツでああいう本来のアウトエッジをずっとキープして飛び方っていうのは難しいんですよね、逆回転になるっていうね、リバースの動きになりますから、だからそういう面では難しさとしてはね、評価するものがあるんですが、待ってしまう、今ルールでは直ちに飛ばなきゃ、ステップから直ちに飛ばなきゃいけないっていう、そういうちゃんとルールになってますので、まあ、そこら辺が非常に微妙なところですね、だからジャッジによってはそこら辺で 0.1 の減点をする人も出てくるかもしれない、でも少なくともセカンドマークの方が上がると思いますね。
本人も笑顔です。ブラシンコファーストマークエレメンツの得点が出ました。4点台は1つだけです。 4.9 になりますが、他は5点台、上 5.3 までです。ですね、やっぱりあの、トリプルダブルであるという部分が、まあ、点数に技術点の方では影響していますね、はい、そしてセカンドも上がりました。そうですね、5.1 から 5.5 までの評価となりました。本当に先ほども申し上げましたけどね、怪我やなんかの途中で、まあ、ちょっと不本意な時もありましたけど、今日は良かったですね。そうですね、